ちょっと待ってね。ただいま。ちょっと待って、ちょっと今帰ってきましたので準備しますね。すいませんね。よいしょ。はい、疲れた。マジで18時ぴったりに家着くというこの慌てぶり。はい、オッケー。ただいましちゃ予定の電車に乗れなくてめっちゃ遅れてて、本当にギリギリでした。ただいま。はい、オッケー。ちなみにママは私がとりあえず配信するから走って帰るって言って、ママはゆっくり帰ってきちゃいます。お買い物頼んじゃいました。お水とお米買ってきてって言って、で玄関で配信を始めて、手をきれいに洗ってで今です。久しぶりにあんなガチで走った。予定外のスケジュールになってしまいまして、ケーキはママが持ってます。なのでまだ。じゃあキャッチフレーズします。はい、48グループ1のイラジロ AKB48 チーム8チーム4県人の長野セリカです。セリカって呼んでください。セリカよろしくお願いします。はい、ふう疲れた。ケーキはちょっとママ待ちみたいな感じで待ってます。本当にメイクはあんま崩れてなさそう。
マスクして走ったらもう本当に大変、やばすぎっていうのも、まあまあね、無事に帰ってきて無事に配信始められたので、まあ良かったって感じなんですけど、ちょっと聞いてくれる？なんとですね、本日私は20歳じゃなくて21歳のお誕生日でしてね、今日こちらゲットしました。イエーイ、iPad mini 第6世代です。お誕生日おめでとうございます。私根性で遅刻しないの素晴らしい。いやマジで遅れるのはまずいと思ってママを置いて帰ってきた。しかも走らせてしまうという、一緒に行こうねって言ってたのにちょっと思ったより時間がなかったっていうね。ありがとう。もう開けてなんかケースもつけたの、じゃーんはい、まだでも設定してないので後でやります。次の配信からこれを使えたらなって思っていますっていうお知らせです。ピンクにしました。結局ピンク。お支払いママ、お支払いは私自分で払いましたママが帰ってくるからインターホンが鳴るかもしれない。iPad Air 5と迷わなかったの。めっちゃ迷ったんですけど、でもなんか軽い方がいいなと思って、まずだから軽いのにした。ケースも軽いのにしました。でももっと小さいと思ってたら意外と普通に大きかった。想像より大きかった。なんか携帯が一回り大きくなった、こんぐらいかなと思ってたわけ。そしたらこんぐらいにあった。あんま変わんないかアップルペンシル、いや欲しかったけどちょっとまだ買わない。なんか欲しいなと思ったんですけど、いやなんか使い道あるみたいな。私あんま書くかなペンシルでって思って、でそう結局買わなかった、まあ、ケースはいるなってまず思ったんでケースは買ったけど、ね、絵描く人は持ってた方がいいよね。そう、いや iPad でお絵描きするかって言われたら、私 iPad でお絵描きしたことないから、まあ、いらないっちゃいらないよね。あったら可愛いっていうか何かと使えそうだけど、まだかなママ。ケーキはママと一緒に選びました。可愛いの買いました。なんかホール丸いのにしたかったけど、めっちゃ大きくて明日も食べれたらいいけど、明日今日中までって言ってたから、さすがにねって言って違うのにしたんですけど、はい、今日めっちゃ暑かった、暑かったっていうか曇ってた割にはあったかかった気がする。
ママも走ってたらどうしよう。いやママはゆっくり帰ってきてもらって全然大丈夫だ。ケーキ食べてる時間がちょっと短いかもしれないけど、でもまあまあまあそんな急がなくて大丈夫。あ、今日は桜を見に行きました。めっちゃ楽しかった。めっちゃ混んでたからすぐあれしたけど、うん、っていうか普通にママと電車乗ってる時に、なんだろう、なんか急に手を見られて、でなんか、あ、そう、なんか指輪、ママそういえば指輪なんか欲しいって言ってたよねみたいな、指輪の話して、こう手をこう手比べみたいな、こんな感じで見てたわけ、2人でお互いの手を。そしたらなんか中指短くないって言われて、えみたいな。いや短いのは知ってるけど、わざわざそう言ってきてね。今日も今日とて中指短いと言われました。私のプチコンプレックスの中指が短い。ママはめちゃくちゃもう手が綺麗で、もう中指もめっちゃ長いわけ。中指マウント取られてマジピエンって感じ。なんかこういう風にしてたらいいんだけど、こうパッて開いたらもう中指が短すぎておもろいよね。前も言ってたんですけど、この話。服のガサガサ、え、この服マジで歩くたびシャカシャカ言うわけ。すごいのこの生地、素材が。めっちゃ気になるよね。私もめっちゃシャカシャカ気になる。そう、これお話し会で1回来た。来たの2回目。お話し会以来来てなくて、久しぶりに来ようと思って来ました。シャカシャカセリカ、シャカシャカチキンみたいに言うのやめてもらっていいですかね。忍者やったらアウトやな。それな、すぐどこにいるか分かっちゃうよね。走ったらシャカシャカすごかった。確かに。でも私走ることに集中しすぎて本当にそんなの聞こえなかった。マジでやばいと思って、もう59分ってところでもバーって走ってたから危なかった。まだかな。まあまだでしょうね。ね、45分までに帰ってくれるかな。あ、くまたわだ。なんでやねんさん、ありがとうございます。なんでやねん。ありがとうございます。755でお礼させてもらいますね。今日もはい、いや疲れたよ。タンタタンタタンタタン。そうですね。暑そう、そう、暑い。せいかちゃんの誕生日を祝って桜ラテ飲んできました。素敵、素敵です。
私の飲み物はトウモロコシ茶。私トウモロコシ茶めっちゃ好きでよく飲むんですよね。お買い物 iPad だけ。そう、お買い物はこれ機能を払ってっていうかめっちゃリアル。なんかそう機能を買ったわけ。でも店でのは今日になったんですけど、そう、他も買いました。無印でバームクーヘンとか普通の誕生日っていうような買い物ではないんだけど、そうです。あ、テロップ書こう。ケーキ食べるかもにしとこう。食べるんだけど帰ってくるよねで次は21時からね。次ふふふふふふふ、昨日はそうね、縁起のいい日だったよね。確かに昨日はいい日だった。っていうか私の携帯の充電もまあまあやばいっていうね。本当は6時から配信だから17時には帰ってこようとしてたわけ。でも1時間遅くなった。お出かけは楽しんでいました。あ、フルーツ大福達成したみたいよ。だってありがとう。やったー、フルーツ大福食べる配信しよう今度。せっかくだからね。山ほど買った。いや全然、いや全然っていうか無印で食事を買って、食事っていうかなんか美味しそうなの買って、でこのタブレットは昨日買ったので、あとはそれぐらいかな買い物。どこなか教えてほしい、一緒に食べよう。あ、なんかドルチェラルーチェみたいな。え？どこ？ドルチェラルーチェみたいな。え？漢字の名前だったはず。ドルチェ&ガッパーナではない。なんかさっき調べたの、ママとこれなんて読むかなみたいな。あ、来た、帰ってきました。シャカシャカです。はーい帰ってきました。楽しみ。シャカシャカがやばいよね、音。静かにして、ほんとに。あ、ちょっと待って、
イエーイ帰ってきた、おかえりーって出ちゃいますね。ドルチェフルーチェなんて読むんですか。ドルチェフルーチェみたいなそこのケーキママが私のお家の冷蔵庫にお水とか入れてくれているフェリーチェ、ドルチェフルフェリーチェか、セリーチェセリーチェではないはず、フルーチェセリーチェはないよね。開けてもいいかな。ママおもろいな一応関西人だからね。ママこそ生粋の関西人って感じです。はい、ちょっと待ってね、開けてます。今ろうそくは私のおうちライターないんで、コンロの火でもいいんだけど。わー、かわいい、かわいすぎ。皆さんにお披露目します。え、かわいい、じゃーん、見てください、ハッピーバースデーセリカ、じゃーん、桜のチョコレートが乗っています。見て買ったんでしょ。はい見て買いました見て買ったけど、こう近くで見たらより可愛いわけ、わかるじゃーん、あーそれとね洗濯洗剤も買ってもらいました詰め替えありがとうございます。ちょっと写真撮ってもらおう、ママに。はい、このちょっと一枚撮って見させてね。ああちょっとアホですごいちょっと待って、あんま地面映らん方がいいよな。よし、本気はい、地面映った、あ、待って、はい、ま、こっちこっちえ、地面映った、立つあと3枚ぐらい撮ってあれ2枚しか撮ってないはい、もう1回なんか、あ、OK、はい、OK、はい、ありがとう、 OK、 撮ってもらいました。食べよう、ママ大変って言うすいませんね。あ、ママシュプーンとフォーク、あ、そっちじゃない、し、あ、もうちょっと右うん、この下
1本ずつしかない小さいのと大きいの1本ずつしかない。どうやって？そのまま食べへんの？ナイフとフォークがハンバーグでも食べるんかみたいな。どうやって切る？半分？とりあえず食べる分。あ、食べる分。でもそんなもうそろあれやかな。むず。あ、ありがとうって来てる。まさのぶさん、タワーありがとうございます。まさのぶさん、ちょっと待って。はい、メモりました。スクショタイムって来てる。じゃあスクショタイムしよう。はい、21歳、長野せりかです。よろしくお願いします。オッケー。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアせりちゃん、ハッピーバースデートゥーユー。ありがとうございます。21歳になりました。いや、これどうやって今じゃあ食べる分だけそのまま食べちゃっていい？じゃあ食べます。ケーキに言うといただきます。さくらー、さくらー、うーん、うん、うん、ジューシーさんとおいおいさん、パワーありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう、おめでとう。え、おいしい。うん、うん、え、おいしい。花びらはチョコレート。幸せりかすり、うん、おいしい。ママさんには分けてあげてね。もちろんじゃないですか。ママは多分見切れると良くないので、配信が終わってから一緒にゆっくり食べたいと思います。あ、マルアイさん、タワーありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。35分にランキング読みます。みゆちゃんが謎のリップをセリちゃんに今してた。なんだ、楽しみ。
味しい。美味しい。中村キーさん、タワーありがとうございます。中村キーさんありがとう。スノーホワイトさん、タワーありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。誰？M ちゃんママ。みっちゃんね。みっちゃん、プレゼントありがとう。次の配信で開けます。指針指針ナウ。はい、ということで35分なのでランキングを読みたいと思います。このケーキは後ほどママとゆっくり食べたいと思います。はい、ランキング読みます。13位、中村キーアットセリちゃん、ケーキ美味しかった？美味しかったよ。そうなんだ、さんありがとうございます。書いてないけど。12位、東京特許許可局局長アットセリちゃんのシャカシャカ服かわいいねさん、ありがとうございます。書いてないけど。11位、アッツアット幸せリカーさん、ありがとうございます。10位、岡アットセリちゃん天あげさん、ありがとうございます。書いてないけど、あ、変わったので増えたかと読みます。12位、スイカの種アットセリちゃん桜のケーキかわいいねさん、ありがとうございます。書いてないけど。11位、クソジーシーアットセリちゃんお誕生日おめでとうさん、ありがとうございます。イエーイ。10位、赤いゾウさんアットヘナチョコの私でも愛はいっぱいさん、ありがとうございます。9位、ケイチロアットセリちゃんママが無事に帰ってきてよかったねさん、ありがとうございます。書いてないけど。7位、マルアイアットお誕生日おめでとうさん、ありがとうございます。ありがとう。6位、なんでやねんアット初課金さん、ありがとうございます。ありがとう。5位、中心アットセリちゃんおたおめさん、ありがとうございます。書いてないけど。4位、おいおいアットセリちゃんの配信は
幸せリカになります。さんありがとうございます。書いてないけど。3位スノーホワイトアットセリちゃん iPad 良かったね。さんありがとうございます。書いてないけど。そして中村キーさんを先ほど読みましたので、1位はマサノブアットセリちゃん次の配信もファイト。さんありがとうございます。書いてないけど。はい、ということでタワーをいただいたマサノブさんと丸愛さん、スノーホワイトさん、中村キーさん、中心さん、おいおいさん、ありがとうございます。イエーイ。 iPad 買ったの。そうなんです、買いました。はい、 iPad miniの新しいやつです。後で設定します。はい、あ、ここになんかついてる。ケーキがついてる。え、取れないけど。かわいい。一生取れへん。取れた。はい、取れました。いや、あざといって、いや普通についてただけでしょって感じ。冷めてる。あ、確かに。ハッピーバースデーセイカ食べたいと思います。置いときますわ。美味しい。美味しかった。今日誕生日なんですね。おめでとうございます。ありがとう。今日です。次の配信は。インスタの質問のお返しをします。そしてあのさっき配信を見てくれてた M ちゃんの友達、M ちゃんのお母さんの私の友達の M ちゃんのお母様みっちゃんがねプレゼントをくれたわけですよ。なのでそれを見ていきたいと思います。そういう配信をします。9時から45分間。はい、ママさんへの質問多そう。確かに多いと思います。リアル友達、そう、幼馴染、ストーリーに載せてくれてありがとう。そう、なんかファンの皆さんが私の誕生日のおめでとうみたいな画像を作ってくれてはね、あのツイッターとか載せてくれてたわけ。インスタの DM で送ってくれたり。だからもう本当にありがとうって思って全部保存してインスタのストーリー載せました。ありがとうございます。嬉しい。愛しかない。そうです、愛しかない。本当にありがとうございます。マジで今日は皆さんからおめでとうっていうの連絡とかリプとかコメントとかいただいて幸せリカです。ショールームでもいっぱいおめでとうって言っていただいて、タワーまで投げていただいて本当にありがとうございます。あとはまあ今日の夜ドボンをしてもいいかなって思いつつ、でもインスタの質問、そう、昨日
の深夜に募集したやつだから、質問が今日中っていうか明日には消えちゃうと思うので、まあ明日ドボンしてもいいなとも思います。はい、でも明日も今日みたいな感じで朝と夜3回くらいするかなって感じ。ぴょん吉さんもやりますか。あ、うんって言ってますやりたいって言ってますふふふんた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 ん。タブレットが来たのでドボン配信というのもできるというね。明日夜は何時までの予定？いや、そう、それもまあ後でゆっくり言うけど、明後日がもういろいろある日なので、あの明日は早めにあれしたいですね。明日はまあ10時ぐらいには終わるスケジュールで組みたいなと思っている。明後日は朝と夜にします。はい、言うてもう45分っていうね。この回はちょっと始まりからバタバタして、あの大変だったんですけれども、見てくださってありがとうございました。間に合った、間に合った。玄関で靴脱ぎながらショールーム開いてで配信、手洗ってうがいしてで、ここ持ってきてって感じ。はい、じゃあさらさら終わります。また後ほど会いましょう。ありがとうございました。